こんにちは、速稼塾の久保です。緊急事態宣言が始まりました。そしてですね、この緊急事態宣言は大阪、愛知、京都、北海道などを拡大してですね、実は私の住んでいる広島も、結構これが来るんじゃないかなというふうに言われてるんですよ。そうなるとですね、おそらくこの県だけでも、関東と今お話した県だけでもですね、大体人口の、日本の人口の1/2、6000万人ぐらいが緊急事態宣言の影響下に入るのかなというところでございます。まあそうなると、こうなったらね、他の緊急事態宣言が出てない県も都道府県も関係ないってことにはならないですよね。結構交通の便ですとか飲食関係の需要とかで影響を受けて消費はかなり冷え込むんではないかなと思います。まあそんな不安感の中にもきちんと利益を上げる方法があるんですよね。その一つが FX なんですけども、ちょっとこれをご覧いただけますか。画面が切り替わります。これはですね、昨日のお昼なんですけども、Facebook の記事なんですよ。で、私のところの速稼塾の塾生さんで、ある方がですね、FX、全くの素人から始めて、今1年ちょっとになるわけですけども、今これができるようになったんですよね。これができるようになったらどういうことかと言いますと、ここに線が引けてますよね、緑の。で、下ひげがここについてます。ここでエントリーしたというんですよ。バイの方でね、ロングっていうのはバイのことです。ここに書いてますよね。だからドル円のロングを入れたわけなんですよ。それがここに示されています。これね、でそれまでずっとセルが先行してたんですよね。全体の流れもセルなんですよ。でセルの中でも必ず上昇するところがあります。倍に入るところがあります。私の場合は戦略的にそういうところを取らないようにして、セルのタイミングを待ってセルに、エントリーするって形にしてるんですけども、この方の場合はですね、ここでロング入って、そうするとどうなるかっていうと、私すごくいいところで入ったと思うんですよ。私のコメントがこれです。で私もね、さすがに今回はそれに見習って遅れてですね、この投稿によって私もエントリーしたわけなんですけども、こっちの方へね。でどこまで行くのかなって、一旦ここまでですね、一旦ここまでで、利確をするつもりで、その後ここを超えるようでしたら天井知らずに上がっていくというふうに思ったんですよね。まあですんで、ロングをポジション2つに分けて取っていたわけなんですけども、その後どうなったかというと、現在の値動き、はい、これですよね。ですから線を引いたのがこうだったでしょ。でエントリーしたのがここです。買いでエントリーしました。で私はここでポジションの一つを決済したわけなんですけども、残ったもう一つのポジションはここで放置していたんですよね。そうするとここでもう一回 N を書いて、下ヒゲを大きく出して上昇して今に至るって感じでございます。これが2021年1月8日の深夜25時ですね。深夜1時です、はい、この倍の流れ、2円ほどの値動きを出しましたけども、やっぱね、お年玉と言いますかね、こういうのがあるんですよね。これは緊急事態宣言に関する影響もあるのかもしれませんけども、一応テクニカルだけでやってますんでね、テクニカル的にはこちらの力点を超えたところからもう一つ大きく入れるんじゃないかなってところだったですね。で私は一応ポジション2つ持って、1つはここで決済して、もう1つを野放しにしてたわけなんですけども、言ってみれば半値決済をしたような感じになるんですよね。ということでね、今年も1月の上旬から大きな利益を先行して取ることができました。まあこの後はセルの方にまたかけていくために、実際のチャートはこれですけども、セルの方にかけていくためにね、また見ていかないといけないですけどね。ね、ウィークリー、これはなかなか見ものですよ、今月は。ということでね、こういうふうな危機の間でもきちんと相場は動いていて利益を取ることができるわけなんですよね。特に FX って買うのか売るのかクリックだけですからね。この2分の1のギャンブルに似た手法がですね、テクニカルというもので精度を高めることができます。当てずっぽうにやっても2分の1の勝率なわけですから、2人に1人はもしかしたら億万長者になるってことなのかもしれませんよね。でも
FX を学ぶことによってこの5対5、これをですね4対6ぐらいにできるとしたらもう勝率は 60%、 仮に4割負けても差額の2割でお金が増え続けるということになるんですよね。まあそういうふうな形で私は FX をこれまで5年ぐらいやってきたんですけども、今日みたいにね、塾生さんがこうやって勝つところを見ると、いや本当にね FX をやってきてよかった、そしてやってもらってよかったと思います。これ本当にね、出会った時は FX なんて縁もゆかりもない方だったんですよ。で、仕事って大体2年とか3年で一通り覚えるって言いますけども、それに比べると FX ってのは短い期間でもうお金の問題から解放されるわけですから、やっぱすごいなと思うんですよね。で、FX のこのテクニカルっていう手法ですね、要するに勝つか負けるかってことを学ぶ思想なんですけども、これは暗号通貨にも生きてくるんですよ。その他投資ごと全般に生きてくるんですよね。およそチャートって言われるものがあるものには全て活かせれますんで、これからもねいろんな分野で投資家としてこの方は生きていくんじゃないかなと思いますね。もちろん私もね、投資ってものを人生のライフワークにこれからしていこうと思いますし、今まだ1歳の息子がいますけども、彼にもね10歳ぐらいまでには投資をマスターさせられることができるんじゃないかなと思ってるんですよ。全然そうなると人生というものの概念が変わってきますよね。進学とか就職っていうのは多分経験せずに行くんじゃないかなと思います。経験するとしたら多分採用する側でってことでしょうね。まあ今日もね動画をご覧いただきましてありがとうございました。FX っていうのはすごいなと思いました。こういう手も足も出ないような緊急事態宣言が出てもきちんと利益が取れていくと、投資家だけはずっと生き延びていくんだろうなと思うわけなんですよね。投資ねすごいなと思いますね。で、 FX についてですけども、何を学べばいいのかわからないと、一から学んでいかないといけないのかっていう方に対して、私ね去年の10月に FX 基礎講座っていうのを作ったわけなんですよ。こちらの方は3ヶ月かけて全くの素人から3ヶ月かけて基礎用語、基礎を固めていくっていうものが一つ、そしてですね一度挫折した人がもう一回一から学ぶための重要な3ヶ月のステップになってます。まあ詳しくはですねお問い合わせいただいた方にお受けしてますんでご連絡いただければと思いますんで、また動画概要欄からねメッセージください。それでは今日はですね緊急事態宣言に絡む FX の立ち位置についてお話してみました。